村外れの一軒家で村人たちが大騒ぎをしていた。そこの子供が蒸発したというのである。そこで一役買って出たネズミ男ではあったが、今度はおじいさんまで行方不明になり、手に負えなくなったネズミ男は鬼太郎に頼み、その一軒家で一夜を明かすことになるのだが、早くここを出て行くがいい。その方がお前のためだぞ。では次回ゲゲゲの鬼太郎後ろ髪にご期待ください。